り上げています。2人がそれぞれのクレーンを操作していますので、息を合わせて少しずつ調整しながら上に上げています。それでは車体を移動します。お願いします。皆さんの方にゆっくりと動いていきます。先ほどの吊り上げ作業は2人でクレーンを操作していましたが、前後左右の動きはクレーンのスイッチを切り替えて1人で行っています。車両近くのお客様はシャッターチャンスですね。写真を撮りながらで結構ですので、私の話も少しだけ聞いてください。この上げ乗せ作業とは、浜松工場で行う全般検査と呼ばれる車両を解体して隅々まで検査や修正を行い、再度組み立てる検査の一部で、新幹線の台車と車体を切り離す作業です。ちなみにこの全般検査は車両の走行距離が120万キロに達する前、もしくは36ヶ月以内に一度の頻度で行います。つまりどの新幹線も少なくとも3年に一度はこの車体上げ乗せ作業で吊り上げられてきたってことになります。それでは次は一気に車体乗せ場所まで移動します。お願いします。とっても迫力がありますね。まさに空を飛ぶ新幹線です。カメラやビデオをお持ちのお客様、このチャンスを逃さずに撮影してください。もちろん新幹線がまるで空を飛ぶように迫ってくる姿にもご注目いただきたいのですが、車両が近くに来た際にはぜひ車両の下側、お腹の部分にもご注目ください。私たち社員でも普段は車両の下を見ることはできませんし、これだけでも珍しい光景なのですが、今日は普段お客様がご覧になっている新幹線と違い、床下機器が取り外されています。新幹線の躯体部分、私たちの体で言えば骨に当たる部分が見えると思います。本当に貴重な機会です。改めてクレーンを操作しているお二人にもご注目ください。車体を吊り上げる作業は2人でそれぞれのクレーンを操作していましたが、車体乗せ場所まで進むときには車体の前側にいる方が安全を確認し、後ろ側にいる方がクレーンを操作しています。安全確認は前方に障害物がないかを確認したり、他の作業員が進路に入ってこようとする場合には待ってもらったりと常に気を配っています。後ろ側にいる方はクレーンを安全に動かすために操作に集中しています。これから車体を北側に移動させますが、下に置いてある台車に車体がきちんと乗るように戻していきます。